ごめんね。でも、可愛かったんでつい。起こしてごめんね。はい、皆さんお疲れ様です。フリーダムプレゼンターのくまです。この動画を提供したい方は自由と平等を愛し、旧世代の人間が勝手に作った常識と不条理を壊したい方におすすめの動画です。価値観の違いを受け入れられない旧世代の人間は見なくても結構です。高すぎるぞ。自動車免許の更新費用。ど田舎に住んでいる人にとっては車は必需品。贅沢品というなら東京や名古屋、大阪みたいに交通機関を充実させてから言うべきだ。1時間に1本しかない電車やバスなどあってないようなもんだし、ど田舎に住んでいる人の事情も考えろ。生活必需品に更新費用や税金がかかるなど言語道断である。ど田舎に住んでいる人にとって車は生活必需品です。駅から駅までの距離が遠いし、駅前の商店街が寂れているため、郊外のモールまで買い物に行かなければなりません。病院もめっちゃ遠いし、車は必需品です。更新手続きの費用は運転免許の区分に関わらず一律2500円。ゴールドだろうが、グリーンだろうが、青だろうが一律に2500円取られます。不公平です。無事故無違反などで頑張ってるのに更新料が安くならない。安くなるのは保険料だけ。他の国家試験は一度取れば更新手数料などいらない資格もある中で、定期的に更新料を取るなどぼったくりに等しい行為です。断固反対です。高齢者の免許返納制度は即刻やめにすべきです。年を取って判断が鈍るのはわかりますが、弱いところから金を巻き上げようという魂胆が許せません。地方やど田舎に住むお年寄りにとっては車は必需品。車がなければ買い物も病院に行けず、高くて不便な交通機関を使わなければならないのです。旧人類の味方をするわけではありませんが、交通機関に貧富の差がある以上、都会と田舎を同じ価値観で判断するのは不公平です。網の目のように発達した都会と、1時間に1本しか電車が来ない田舎、利便性が悪すぎるのです。一律にお金を取りたいのなら交通機関の貧富の差をなくしてからにすべきだと思います。若くても交通法規などみんな忘れてしまうし、年齢に関係なく身体の差は生まれてきます。高齢者だけにスポットを開けるのは不公平です。更新手数料に2500円分の価値はありません。免許センターでやっていることといえば、身分の確認、視力検査、そしてビデオ講習、それから免許の発行です。どんだけ人の時間を拘束してんねん。場所によっては平日限定だし、何様やねん。お金を払う以上こっちはお客様だし、公務員なら休日返上で国民様にご放置すべきなのです。生産性が悪い上に待たされるお役所仕事など根本から根絶すべきなのです。今の時代はネットやスマホ、パソコンが普及しているため、予備校のビデオ講習でさえスマホやタブレットで見れる時代。ビデオ講習などスマホでやればいいのです。お客様からお金をいただいている自覚をし、それに報いる努力をすべきであるです。時間帯効果が非常に悪すぎます。交通安全協会への加入は任意であり、強制ではありません。交通安全協会がやっていることといえば、安全運動の促進、それから作文の発表、そしてハンドルキーパーの推進と広報などです。これらの費用には賛同できなければ払う必要はありません。やっていることは賢明だが、完全に天下りの匂いがします。公務員官僚の天下りは断固反対です。会費は各都道府県によって異なりますが、1年で300円から500円、有効期限が5年間なら1500円から3000円も取られます。高すぎます。めっちゃ高すぎるのです。一体いくらお金を取れば気が済むんだ。全部払ったら5000円前後は軽く超えてしまうのです。そんなものにお金を出すくらいなら美味しいものを食べた方が幸せです。更新費用の2500円まではまだ我慢してやるが、安全運転協会への加入費など俺は絶対に出したくありません。3000円前後あればめっちゃ美味しい焼肉やうな丼、そしてラーメンやお寿司などを食べられます。赤の他人のためにお金が使われるぐらいなら、美味しいものを食べて私利私欲を満たした方が俺は幸せなのです。性善説などもはや親子に過ぎません。そんなものに付け入るなど卑怯者のすることです。は
はい、最後に注意事項です。この動画は個人的な見解であり、何かあっても一切責任は取りません。すべて自己判断でお願いします。プレゼンターとしての意見であり、個人的な提案となります。そして次の世代に残したく思うのは、上下差別、人種差別、男女差別のない誰もが自由で平等である世界であることを願います。追伸気に入ったらチャンネル登録よろしくお願いします。